分生で見たらみんなファンになると思うよ。美人ってことですか？美人じゃない、はい、やっぱ顔可愛いんですけどね。可愛いですよ。なかなかいないからね。もう可愛いよ。あと俺が一番初めにこの彼女の、はい、なお朝奈央ちゃんなんだと、はい、髪の毛だ。髪の毛ですね。あとさ、あの時はさ、はい、なんかもっとなんかもうちょっと長くしたかったよ。そういうふうに思うのやめてください。出身はどこ？埼玉県。だからもう東京の人とか。はい。田舎臭いけどね。あの当時から全然田舎臭さ。もう一緒にいすぎて多分メンバーは分かんない。髪切って可愛くなったとか分かるんですけど、大きな違いがなければ全然分かんないです。全然雰囲気違う。ここの雰囲気は全然違う。テレビで見るとは全然違う。あ、本当ですか？もっとあの子供っぽく見える。あ、どうなんだ。Thank you.
っぱい詰まってるアルバムを聴いてないのに行くっていう、なんかライブがあるんだな、近くにフェスとかが。あ、そうなんですよ、はい、4月5日に豊洲ピットでアイドリングフェス2015というのが初めて、アイドリングだけでフェスっていうのは初めてなので、ね、はい、私たちは超馬だよね、うん、ドキドキなんですけど、ユニットだったり各期のライブだったりいろいろチャレンジしたいなと思ってるので、ぜひ遊びに行ってほしいなと思います。毎回名古屋にプロモーションに来させていただいてるんですけど、そうですね、なんか